こんばんは。どうもこんばんは。こんばんは。ひばぐれ羊放送局です。どうもちょっと先週紹介しできなかったお土産を早速紹介したいと思います。はい、これね、東京といえばひよこ。あ、そうですね、ひよこだよね、うん、新潟県ではなかなか買えないで、この塩ひよこもあったので、これも紹介しようと思って。8月19日ずらかったんですね。4月19日ですね。はい、はい、塩ひよこをいただいたので、これを食べてます。あ、塩ひよこってどんな、どういう塩、どういうひよこ。ひよこの塩味なんじゃない。塩っぽいんですよ、あの夏場だから。夏場だからね。なるほどね。美味しいですよ。あとでじゃあこれ。綺麗なパッケージだね、なんかね。ね、ほら、東京っぽいでしょ。そうそう、ね、ひよこって言えば、もうね、黄色いあれかと思ったら。食べてまーす。はい、ありがとうございます。食べてまーす。じゃあ、あとで食べて。また今日届いたこのお土産を、ディズニー土産。これは、個人的に、ディズニーの土産が届きました。何度食べます？これはね、サラミ？サラミ？サラミだよね。サラミだよね。トイストーリーだね。トイストーリーでサラミだね。知ってます、それから。トイストーリーで。トイストーリー知ってますよ。そもそも。そう、うん、知ってますよ。あ、知ってます。この、この主人公の名前知ってます。トイストーリーより先はちょっとわからないのね。この詳しいことは。青年の名前知ってます。わかりません。わかりません。あ、そうですよね。水さんわからないですよね。水さんなんていうの、なんていうの。ウッディ。あ、ウッディ知ってるよ。水さんってジブリの映画見たことないんだよね、一本も。ジブリの映画そんなことないだろ。トトロ、この間のトトロね。あ、こんばんは。はい、じゃあ参りますか。はい、はい、皆さんこんばんは。こんばんは。9月1日金曜日夜10時を回りました。はい、トリオの気まぐれ筋放送局、鈴木聡トリオドラム&コラスの秋広美です。そしてはい、鈴木聡トリオのボーカル&ギター鈴木聡です。今夜もよろしくお願いします。お願いします。はい、皆様今週もお疲れ様でした。いや、いよいよ9月に入ってしまいましたけれども。はい、気づけば9月でした。はい、はい、どうも。先週ね、あのズライブの話したんですけど、先週まで実はその熱中症で楽屋で倒れたっていう、ね、その話で終わってしまったっていうですね。そうそう、また先週全然なんつうの、あのお話がこう、そうなのね、行かなかったですよね。それを反省を踏まえてですね、今日お話一気にしちゃおうかなって思ってます。どんどんね、はい、どんどんと。はい、でですね、あのその楽屋で倒れた私はですね、はい、実はその楽屋で気まぐれ七時放送局をやったんですね。気まぐれ七時放送局増刊号、久しぶりにやりましたね。やりました、久しぶり。はい、あの増刊号って何かというとですね、私たち2人とあと、うん、あのゲストが登場して、うん、あの臨時に行う増刊号なんですけども、はい、それはあのやりました。ね、はい、2本撮りしたんですけど、なんとまず最初にカンバスの小川さん、はい、出てくださいました。ありがとうございました。ね、これ好きなお寿司。あ、そうですね、小川君には好きなお寿司というあのお題を、なんかね、お題を持ち歩いてんの、この青木さんがね。なんか誰かと会うかもしれないけど、会うかもしれない。あの前週末になったらこうあれを持って、僕はに行く。そう、僕はポケットワイファイを持ち歩いてですね。こちらあと自撮り棒と、自撮り棒とね。そうだけど、あんま巡り合わないんだよね。そうですね、まあ今回はね、あの、はい、ゲストがいたんだよと思って、はい、いやでもね、実はその楽屋でインスタライブやりましょうっていうのもなかなか勇気がいるんですよ。もうさ、やりましょうって言ってからやるまでにさ、もう3分ぐらいしかなかったよね。そうそうそう、じゃあ始めますよみたいな。本番始まっちゃうんで今しかないなんか言ってそうやって、ね、周りみんな見てんのね。メンバーとかみんな見てんのね。まあでもさ、出てくださいって言われた方もたまたまじゃないよね。急にね、ねそうそうそう、無茶ぶりをね、心よく引き受けてくださって、本当ありがたい、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。で、岡川くんの後はね、シボンチューもあって出てくれて、はい、ボンチューちゃんもね、そう、うん、話題沸騰のこの、はにかみながらのボンチューちゃんの可愛かったですね。だから、ね、この動画はあのツイッターにも上げてるんですよ。 X、うん、ごめん失礼しました、X ね。でも800回ぐらい再生されてるね、ボンチューちゃん、うん、おー、あの俺史上初めてだね、こんな上がる。ボンチュー、世界中のボンチュー、世界中のボンチューファンがね、うんうん、合わせて俺も再生されてるっていうね。素晴らしい、本当にありがたい話で、はい、うん、そんな感じで、あ、すぐ今あの絶賛アーカイブを公開中ですので、はい、あのその我々の YouTube、うん、YouTube、 YouTube はね、これから上げます。あの今あの、X、インスタに上がってますね。インスタ、はい、うん、フルコースは、うん、あれだけで YouTube であげますので、うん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 、はい、楽しみにしてください。はい、はい、お願いします。そんな感じですかね。そう、
それが盛り上がったということで、もう俺その時ね、僕は倒れて起きたばっかりなんで完全に顔色がないっていうかね、真っ青真っ青状態でやってるんで、ね、それにもご注目ください、はい、ぜひぜひ、はい、で、まあ、その後本番に行くわけですけども、うん、まあ、本当に本番、ね、あのカンバス4中トリオの順でやったんですけど、非常にあのいいライブでしたね、まあ、予想は、まあ、正直してましたけども、こんなにあのなんて言うんでしょう、ホットなライブというか温かい雰囲気で、そうですよね、うん、やれると僕は、ね、本当に、ね、思わなかったし、すごくあのだってライブに来れなかった人もすごくなんかね、そのこのフライヤー見て、あ、面白そうなイベントだなって言ってくださってる方も結構いて、あの大好評で、終わることができました。何ですか、どうぞどうぞやってください。何でもいいですか、はい、でね、あのであと、まあ、トリオだったんですけどね、あの、まあ、あのこの辺でやっと私が調子を取り戻しましたんで、本番に間に合ったっていうね、そういう感じだったんですけど、であの今回はジャズストリートでも参加してくださった、あのピアノの小枝さんが今回もサポートで早速食べよう出てくださって、早速食べよう、はい、うん、あのそういうか、あとは非常に心強かったですよね、私にね。あ、そうですね、はい、うん、頼もしいだけど、そうそう、ですごく僕らもいい演奏できて、で最後にあのセッションをしたんですけども、まあ、あの話題のセッションをね、うん、やったんですけども、これがすごく、楽しかったですよね、うん、うんうん、なんかそこだけめっちゃ緊張したよね。まあもちろん常に緊張してんだけど、緊張はしますけどね、そこだけもう手汗がすごくて、そうやばいと思って、こう手汗、その手汗はね、なんだと思う、間違えられない、そうそうそう、みんながこう、みんながほら、そう、緊張っていうかね、緊張じゃないのかもしれない、それってね、なんていうの、緊張じゃないのかな、もっと何なんだろう、なんていうの、スポーツみたいな、そういう脳が働いてるよね、なんていうの、あの、コンサートだとさ、ほら、自分たちのこなんか演奏ですとかやって絶対緊張するんじゃない、うん、違う方向に意識ってんだよね、それ間違えられないっていうさ、うん、そのレコーディングと一緒、一、うん、人間違ったらもっと頭からやり直しながら、そうですね、間違えられないよって、そういう感じだよね。でほらカンバス小川くんはリハーサルもできてないから、あ、そうそうそう、もうなんつうの、本番しかなかったわけよ、楽屋で打ち合わせしただけだよね、うん、もう音どんなフレーズを弾けたか分かんなくてまあ大丈夫ですよ、ね、始まる頭がすっごい緊張したね、確かにね、うん、ものすごい集中したし、ね、すごいフレーズ引き出したから小川くんが、うん、おっ、みんながおってなってて、ね、これはみたいな、おーおーみたいな、止まらんなと思ったよね、そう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 、その様子をもう見れますか、見れますかね、いやちょっとでも許可取らないとなそうですね、うん、はい、あげたい気持ちもあるけど、あげたくない気持ちもあるわけで、うん、もうなんかもう、あの、そうね、そうね、うん、でもなんかすごいスリリングな、そう、超俺がカッコつけてますけどね、あ、そうなんだ、ノリノリ、うーん、ノリノリでしたね、うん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 、本当に、はいはい、私の必死なドラム姿がドラムね余裕がないみたいな4分いいですけどみたいな、そうそうそう、そんな感じで、ね、でも楽しかったね、楽しかったね、あの走ってきたら全力疾走ずらっとしてたみたいな、ね、そう、4分間走って走って、うん、あーみたいな感じで、そうそう、うん、そう、またもうなんか誰の目も見えなかったよ、なんかね最後のコースはあのアウトロって言って、一番最後お尻にこうまた戻るカラオケ部分があるんですけど、そこに来た時に、あーやっと終われるみたいな、私はスパスパスパのやつを決めないといけないから、最後の最後まで気が抜けない、ね、ですね、スパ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 のやつが気が抜けなくて、そうだね、大変でした、もう、はい、あのステージが狭めだったんですけど、まあね、そんな大きい会場じゃないんで、うん、最後5人上がってやったんだけど、うんうん、最後ジャンプしたかったんだけどさ、ジャンプしたっけ、いやできなかった、狭いから、あ、狭いからね、着地ができないかなと思って、うんうんうん、狙ってたんだけど、やりながら、うんうん、どこで相性かなと思ったんだけどちょっとなんかね、今ね、あの線とかあのステージってさ、線が結構あるんですよ、こうコードというか、コード線があって線が、ね、それ踏むともっとひどい目に遭うっていうか、音が飛んでくるよね、そうそう、うん、なんでそういうのもいろいろ考えながらやってたら、ちょっとね、うん、ジャンプできなかったね、なんか吉本さん、なんかさ、ドラムちっちゃいんだけど、マイクがめっちゃでかくて、うん、あ、分かる、このマイクに当てちゃいけないなと思いながら例えば練習して、ここのマイクにだけは当てないと思って、結構高そうなマイクだったよね、高級なあの立派なマイクが当たってるから、そうそう、こんなこのキッズドラムのよ真空管のね、やばいと思いながら、今のね、うん、それで緊張してた、あれ絶対 PA の方が個人持ちだわそうそう、 PA の方見えなかったもんね、なんかね
このマイクだけは守らなければと思って今になってそんなこと思い出したね。思い出した。あの時間が経ってから思い出すことってあるんですよね。そうかもですね、うん、なんかそうかもしれない。はい、そうだった。はい、あ、まあ、そんなことで、はい、セッションは楽しかったっていう話で、まあ、その後あのライブでライブ終わったんですけど、打ち上げまでがライブですんでね。はい、はい、で行きましたよ、はい、駅前の大衆居酒屋小神に。これも話題の、今話題のね、話題なんです。古賀ミルクバーがあの新装開店して大衆居酒屋に生まれ変わって、うんうんうん、まあ、僕散々あのこれ書きましたけど、うん、あの行きましたよね、古賀に。はい、結局全員行ったね。最初なんか帰る帰らないみたいな話もあったけど、うんうん、出演者は全員行ったね。そうそうそう、うん、俺たち機材係だったから一番最後に車積んで、やあの最後にね、あの居酒屋持っていく、戻ったんだけど。そうですね、うん、そうそう、ああの、ね、青木さんはね打ち上げリーダー、あて取り寄ったよね、あの担当決まってるんですよ打ち上げリーダーで、加藤君はあの機材担当ね、機材リーダーで、うん、運んでましたよね。あのめっちゃ運んでました。キャリアで運んでたよね、加藤君誰よりも運んでました。そう、あと俺一人で行くから先に居酒屋行ってくださいみたいな。あれそれね、チームワークだけど素晴らしい。あと私の役割なんですよ、大事な役割。運転ドライバーね、ドラム&ドライバーね。ドライバー&ドライバー、はい、ドラム&ドライバーね。ドライバーはい、意外と知られてないんだけど、あ、そうだね、東京も往復したし、あれでも仙台もさ、山本行ったんでほしい、ね、一人で。アクセルかバスドラかみたいなね。形に似てますけどね、なんかね。亀井君はもちろん運転プロだから、そうそう、運転もちろんいつでも変わってくれるんだけど、温存っていうか、私も全然変わる気ないから、うん、もう全然もう余裕ですみたいな。そうそうそう、ね、うん、どこまでも行けますみたいな感じでね。車4時間運転、そのままドラムリハーサルだからね、うん、なかなか。でそんで1週間がもう右足がなんかもう筋肉痛で筋肉痛じゃない痛みって言ってたよ、このネットの放送で。あ、そう、うん、筋肉痛なんで、筋肉痛が1週間も続いたんだよ。おで、これはやばいと思って毎日尻尾張ってたけど違う痛みだよね、ふくらはぎにね。でも割と今治りました。ありがとうございます。あ、楽しかったね。あ、ありがとうございます。ライブ最高でした、でした。ありがとうございます。ありがとうございます。来てくださった方ね、来てくださった方、ありがとうございます。、うん、はい、ということで、小上をね、そうそう、の話をしたいんだけど、小上はね、古賀さんっていう人がいて、その人はあの熊本出身なんですよ、九州のね、うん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 、で、そこであの熊本名物が食べれるっていうですね、すごいお店なんだけども、うんうん、そこでお料理の紹介あるのかしら。何を食べたか、うん、ね、からしれんこんと、おお、からしれんこんね、ちくわサラダと、ちくわサラダ、はい、おー、はい、あとお刺身、お刺身ね、西盛りお刺身と、ザンギ、ザンギは北海道なんだよね。ザンギは北海道なんだけど、あの出てきたよね。あと燻製、燻製ね、燻製美味しかったね、うん、あと言った、うん、でちくわサラダって何か分かる、うん、ちくわ、ちくわの中に何が入ってると思う。分かんなかった。分かんないでしょ。私さっき調べたんだけど、うん、私も食べながら分かんなかったけど、うん、ポテトサラダが入ってたので。あ、そういうことなんだ。そう、おー、ちくわの穴の中にポテトサラダをめっちゃ詰めて、それを天ぷらにしたのがちくわサラダっていうやつ。へー、うん、で、熊本は作れるね、作れるね、熊本では有名なお惣菜なの。あ、惣菜ね。そうそうそう、で、ほら、からしれんこんは、はい、レンコンの中に、なんつうの、あ、そうだね、からしが入ってる、からしを混ぜた味噌を詰めて、味噌なんですか、あれ、味噌なんですって、からしを混ぜた味噌を詰めて揚げた料理。あれ美味しいよね。結局なんつうの、熊本料理はなんか詰める詰めてねそう、詰めるのが好きだから。なるほどね、それは新しい、あの、それは本当熊本の方で聞いてみたいと思いますよ ね、全然その意識なかったけど、調べてみて。熊本なんかあるんじゃないですか、なんかほら、熊本のなんか伝統のなんかがあるんじゃない。あんなにそれ武士とかそういう話、そうそうそう、そのなんかその古い昔のさ、あるかもしれないね、何かがあると思いますよ、うん、はい、なんかあのコメントを今日なんかなかなか紹介をしてなくて、すいません。運転、あ、いいですか、運転もできるドラマー青木さんの伊藤さんかが止まる、あ、そうそう、あの、そうなんですよ、確かに、そうか、エクステンションの伊藤君も運転もするし、あ、俺とバンドやるとドラマのやつは運転させられるって、そういう話になるかしら。私でも別に運転好きだから、させられてる感はなくて、あ、本当に、全然、あの、全然いいんですけど、ドライブ、ドライブ、趣味とかドライブ、趣味はそうですね、はい、
これあ次回は東京ハイエースでどうぞみたいな、ハイエースだなって感じで、ね、はい、高いんだよね、借りると。あ、そうなんだそんなに荷物ないから、高い、うん、あ、そうだよね、そこまで荷物ないね。そう、そうね、荷物がね、いっぱい乗るからいいよね、ハイエース、うん、ちくわにポテサラに反応がありますよ。あ、そっか、はい、ぜひぜひお試し しようかな、私もそう、ハイエースの話するとさ、うん、エクステンションのさ、うん、あのツアーで東京行ったんですけど、東京、うん、最後東京行った時に、うん、あの軽自動車で4人でいたからねハイエースどころか俺軽乗ってた時に今乗ってるけど軽でタントって車乗ってたんですけどね。ああ、はい、ダイハツタント、ダイハツタントで、そこで4人乗ってて、うんうん、でさらに後ろにアンプ積んで物販積んで死んじゃうね、ものすごかった、ね、あ、それなんかさ、金子くんも言ってるよね、なんかその行きの車なんかさ、このなんかその伝説のなんかその軽で4人で後ろ全然見えないとか言って、これから新潟帰るのみたいなでそれで大阪も行ってたわけだね、大阪行ったよ、大阪も行ってたわけで、後ろが全然見えなくて、一応さ、あのほらタントって知ってるか知らないけど、スライドドアなのね。あ、だから一応の出る時だけはかっこいいのよスライドドアに抱いて俺出てくる、芸能人のような、そうそうそう、でも軽だけどね、軽だけどねで日帰りするんだよね、日帰りする、泊まらないのよね、うん、エクステンションは宿泊許されなかったんで、うん、アトリオで今回泊まりました、はい、はい、そうです、はい、一泊二日の、はい、ね、楽しい旅でした、はい、加速しなそう、あ、そうですね、はい、加速しないよ、加速するわけないよ、加速しない、加速しないらしいです、120キロ出る、出ない、いや出ないんじゃないか、出ないよね、綺麗だからね、下りなら出るかもしれないけどね、うん、そうですね、はい、ちょっとあれですね、そろそろ時間が、時間がね、ちょっと話ばっかりしてすいません、来てしまったんですけど、最後シェルター行ったっていう話ね、シェルターの話、じゃまたシェルターで閉める、シェルターで閉める、シェルターの話しちゃおうか、小神、はい、でお店からシェルターはすぐ近くなんですけども、うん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 、シェルターってなんかあれなんでしょう、アニメかなんかのあれになったんだよね。あ、そうなんだ。シェルターっていう下北沢であの有名なライブハウスの、うん、今話をしてます。ライブハウスの話を。いや、あのいわゆるほら、あのなんだっけ、あの林田さんとかがやってるレベルなんじゃないっけ。何？あ、ピザ。ピザとかの聖地だね。そもそもは。あ、そうなんだね。あ、そうなんだね。ハイヤーシックスとかさ。うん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 、よくやってた、いや、まあ、今でもやってるのかな、うんうんうん、今あのコンコスとかねやってますけど、あ、そうだね、なかなかできない、できないです、取れないですよ、全然私の中では1年前から取れないね、私のね、そうですよね、うんうん、本当シェルターで飲めるなんて、なんですけど、そこはそう、閉店後にはお酒が飲めるっていう、ね、バーになるんだよね、そうなんですよ、うん、そうですね、でその一ついい情報で、あのシェルターのワインを古賀さんが選んでますっていう、まあ、そういう情報聞きましたんで、はい、はい、これを見てる方しかわからない、そう、そう、実は古賀さんが裏情報、そう、セレクトしてあのあるっていう、でもまあライブの時はワイン出ないけどね、出ないよね、だからライブドリンクでワインはないんでしょ、ないないどの箱でもない、どの箱でもね、シェルターとかそういう話になってる、そうそうそう日本全国大丈夫ですよね、本当ですよねはい、そっか、シェルターの夜は楽しかったね、貴重でしたね、うん、全然変わってなかったよ、セルタは本当に、うん、なんかもうちょっとじんときてました、一人で、うん、なんか懐かしいし、すごいなんか幸せだなと思ってました、そうそうそう、はい、ね、はい、って感じでしょうかね、はい、お、締めにライブハウスはすごいなという、はい、そう、締めね、そうそう、飲みの締めにライブハウスに行くっていうね、そうそうそう、バンドマンはなんかね、そうね、バンドマンっぽいね、はい、バンドはこれね、ぽいね、ぽいね、ありがとうございます、でもライブ、そこにいる人たち、ライブやった人一人もいないからね、何があの、なんていうの、お酒を何か、なぜかのお酒を飲みに来た人しかいないっていう、ですね、ライブの打ち上げもすでに終わってるから、あ、そうですよね、そうそうそう、うんうんうん、二次会だったよね、うん、そうだよね、そう、うんうんうん、はい、ってな感じですかね、でしょうかね、はい、ちょっと今日長くなってしまってすいません、はい、ありがとうございます、思うとこいっぱいあったんでね、はい、はい、じゃあトリオの告知をさっとして、告知をさっと、はい、お願いします、次のライブは、うん、あの9月23、24の、まあ、どちらか土日のどちらかですね、岩室ロックフェスティバルですね、今年も参加しま す、まだ具体的な時間が出てないみたいなんで、まだ言うなとも言われてるから、土曜か日曜のどっちかに出る、うん、どっちかに出ます、はい、わかりました、また決まり次第のお知らせしていきたいと思いますんで、はい、お願いします、あと明日、告知が1個
解禁されます。おっと、これは11月のライブ、ね、11月ライブ、あ、ちょっとあのいろいろ前後してしまうので、うん、また順を追って話していきたいと思うんですけど、はい、秋は4本、秋は4本、はい、秋って何月まで言うのこと言うの？12月まで、ね、一応11月の頭までね、までそこで一回開くんだな、そこまで、やばい、突っ走らないと、はい、明日から練習しないといけません。明日は練習だっけ、明後日でしたっけ、はい、はい、わかりました、はい、そんなことでしょうか、はい、以上になります。ありがとうございます。はい、皆様お付き合いいただきありがとうございました。はい、では今日はこの辺りで失礼します、はい、お相手はトリオ直樹と、はい、トリオの鈴木でした。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。次回は9月8日。次回は9月8日。ありがとうございます。お願いします。お、また来てね。ありがとうございます。また東京に来たよ。打ち上げから行きたかった。あ、ね、打ち上げからもいいよね。打ち上げ、打ち上げからね。ね、あ、またね。ありがとうございます。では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 、おやすみなさーい。おやすみ、ありがとう。おやすみなさーい。ありがとうございました。